ーチャー大和の X ラジオ。苦しい夜まとわりつく傾向と。 Hi everyone, my name is Yamato X, Prep School Teacher, Singer, Songwriter, and new album Rock now on sale. Do it rock. はい、アシスタント。オカピーです。オカピーよろしく。Yeah. OKP、OKP、OKP よろしく。はい。ということでね、まあ先週の続きでね、OKP さんでございます。ちゃうわ。オカピーはな。はい、オカピーちゃんでございます。よろしくお願いします。本日もですね、はい、先々週発売の、うん、ロックの日、6月9日に発売の、そう、オリンピックのないオリンピックイヤーのロックの日に発売のアルバムロックから1曲いかせていただきます。夏のね、切ない気持ちとともに聴いてください。恋花火。屋形の夜船に蝶打ちに灯れば、花火の名残が川面に流れた。出る思いも夏に紛れて、たまや人混みの中ずっと繋いでた君の手が汗ばんで、橋の上から見上げた空に幸せ歩いてた。祭りの後には仲見世通りの団子や浴衣姿の君と抱き合って、湿った風せみしぐれ、お寺の裏の灯籠の穴に飾りの街灯を下ろしたふるさとの影がよぎって、子供の頃の神社のお囃子響き始める。あの一人ぼっちの小部屋の隅で日本酒のコマーショー聞きながら、下町の縁側で家族みんないる夏の日、そんな幻夢見た。旅胸がざわめく、 I love you 赤青黄色緑紫あてやかな花うたけ、恥ずかしがりの君と交わした口づけの甘く溶けて消えては浮かぶ。はい、お聴きいただいてますのが、アルバムロックから恋花火でございます。うん、和ロック、和ロックいい。その言い方が、言い方がちょっと変よ。いいいい、 ありがとうございます。もうなんかね、うん、思い出すわ。何をやねん。あの甘酸っぱい思い出。ああね、うん、あ、どんな思い出があるんですか。ね、そのね、
祭りお祭り中ね手つないで歩いて、あのまさにその歌詞にある通りその、うん、手のあの汗ばんだ感じ、汗ばんでね、あの感じでキュンとくるんだよね、うんうん、キュンとくるのと、あのもう高校生だったんですけど、うん、もうあ汗かいてきた、やばい、これ気持ち悪くないかなとかちょっとなんかね考えちゃったりとか、ね、若いね、うん、若かったな、若い、あ、なるほどね、汗ばんでね、うん、もう俺なんかもう、それが恥ずかしいから逆に、汗だくやなとかいうギャグを入れてた。ああ、うん、なんか それでさ、うん、ほんで、汗だくやなっていう、で自分でしょみたいなギャグにしたりとかっていう。でもまあそういうのも言えない若い時でもあるよね、うん、あるよね、言えなかった、うん、そうだよね、そうだからちょっとこう切ない、そういうね、うん、まあだからそういうあの夏ってね、なんかこうドキドキするよね、する、うん、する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 、それでまあそうなんですよ、でまあちょっとこうもちろん手をつなぐそういうのもだし、あとなんかね、こうなんていうのかな、こうとにかくこう花火を見てる時のね、その花火の音とあと周りの人のざわめきがね、なんかこう今思っても走馬灯のようにこう浮かんできてね、なんかこうで自分とその例えば好きな人とのその空気はそこにあるんだけど、周りにはそういうドーンとかバチバチバチうわーっていう音があって、それがなんかこうなんかこう別の世界にあるみたいな、そうよね、なんかこうちょっとなんかこう違うこう空間からその外を見ているみたいな、でなんかそのそれでもなんか幸せなんだけど、なんか不思議な感覚に、うん、みたいな、うん、その運の言い方言い方やなお前まあいいや、いやいや、そういうのはあると思いますよね、うん、今でもやっぱりなんかそういうね、なんかこうまだその花火とか見るだけでこう別にそういうのがそういう人が横にいてもいなくてもね、うん、なんかそういう思いがあったらなんか幸せだよね、うんうんうんね、それを思いつつも、うん、今そういう同じようなシチュエーションになった時に、うん、あの頃とはやっぱり感じ方っていうのは違うんだろうなっていうのを思うんですよね、うん、また違ったそのときめきがあるのか、うん、実際どうなるのか、なりたいな、なりたいな、あ、そうですか、いやいや、まあでもね、いや俺でもね、だいぶ前ですか、何年か前とか、ほんまね、花火をめちゃめちゃ見たいっていう時があったんですよ。でぶっちゃけ1年のうちにその夏ね、6月7月8月9月ぐらいで、はい、関東エリアでも、うん、俺ほんまに10回ぐらい行ってすごいな相当見たかったんですね、そうなんか制覇したいぐらいのねそう何と戦ってたんやろっていう話やけど、でもまあその時にさ、例えばまあ一緒に、まあ、もしね、まあ、仮に、まあ、自分の話をしないっていうので有名なヤマテックススターでございますっていうことなんですけど、まあ、隣に例えば誰かがいたとするじゃないですか。あ、いたんですね。いや知らないですアイドルかいやまあまあね、でもまあだから例えば海辺の海に上がる花火とか、はい、それもだから4回ぐらいかな、あと川に上がる花火が、うんうん、まあ、4、5回って感じかな、うん、まあ海か川ですよね、あとまあ湖とかね、あ、そうですね、うん、いややっぱそれで言うとね、まあ、この歌の急に制作秘話みたいになるんですけど、はい、まあやっぱりこのね、館の屋形船とかね、はい、その川でね、その花火が散っていったとかね、はい、
あとまあこの仲見世通りとか、うん、これはやっぱり僕はあの浅草、うん、隅田川なんですね、うん、でまあ隅田川の花火大会もね、やっぱり終わってからがね、うん、終わってからもね、まだこう祭りの後のざわめきが大きくて、うん、こう仲見世通りの辺は人だらけでね、みんな抹茶を冷たいのを飲んだりとかね、うん、お団子を食べて歩いたな。みたいね。そんな大学生時代でした。大学生時代もそうやけど、まあ卒業後とかね、うん、普通に20代前半とか中盤とかでもそんな感じの記憶がいろいろあるなと思って。あ、お前浴衣着てきたんやみたいな。悔しかったんで、なんで悔しかったんで。悔しいのと、なんか、いいなって。いいな、多分一緒やねん。悔しいな、悔しいんや、結局。くそー。いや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 。違う違う。浴衣でこんなに盛り上がるかって話やけど。いや、お前浴衣か。いや、もういい。すいませんすいませんすいません。いや、そういうまで、ね、まあでもね、この歌のね最後の方にあるんですけど、まあこう熱い涙に戸惑いながらとかね、戸惑いながらとかね、うん、まあなんかね、夏のそういう暑い時にもう汗に紛れてのなんか涙みたいなね、うん、そういう記憶もありますよ。なんか女の子のその涙って僕全部信用してしまうタイプなんですけど、だから騙されることもあるんですけど、いやいや、まあそんなんいいんだけど、なんかね、こうなんかこう心がキュンとなるっていうね、うん、なんかそんな何の話やねんかって。恋したいな、恋したいな、うん、あということで、この曲は恋花火でございます。いやー、まあね、花火の思い出ね、いろいろありますよね。まあ本当にね、浴衣って浴衣マジックってあるよね。すごい、もう綺麗、あれもう一瞬待ち合わせ場見つけた時に、うん、あれ一瞬その本人って分からない。お前も待ち合わせしてるから。ちゃんとちゃんと やってるよ。おめでとうございます。 ありがとうございます。いやー、そうなんですね。まあそういうことで、この番組やるちゃう、この曲も入っておりますアルバムロックは、現在全国で発売中でございます。 Amazon でも買えます。よろしくお願いします。ということで、この番組の告知をよろしくお願いします。はい、ツイッター、インスタ、G メール、すべてアルファベットで YAMATOXRADIO、 ヤマト X ラジオの12文字です。ということで、私の方はヤマト X スターで検索してくださいということなんですけどね。まあ今日でこの曲をもってね、まあこのアルバムロックの、全曲紹介は最後ということになります。はい、2ヶ月の間皆さんありがとうございました。またこれはね、アーカイブとなって、YouTube ティーチャーヤマトの方で聴けますんでね、まあ全曲丸ごとにほぼ近い感じでね、なんか8割方聴ける感じなんで、ぜひ、ティーチャーヤマトの方も登録よろしくお願いしますということなんですけどね。まあ夏はね、今年の夏はね、まあどうなるのか、うん、まあコロちゃんの、コロちゃんのせいでね、ちょっとどうなるかわかんないですけども、まあでも花火はね、花火7月8月の頃にはちょっと収束して、綺麗な花火をみんなで見に行けることをね、うんうん、マスクはありでもね、見に行けることを願うばかりですということでね。また来週もこの番組はティーチャー、この番組は続きますと、はい、いうことで、この番組はティーチャーメントの X ラジオ。 See you。